こんにちは、日本改革党靴澤です。いよいよ明日に迫りました NHK スクランブルでも放送法にあぐらをかき、異常な交代具にぬくぬくしつつ、偏向報道、嘘報道を決してやめない、生意気で気に食わない NHK 貴族を倒す戦いにぜひご参加ください、明日のですね1時半、午後1時半に集合で、集合場所は春の小川コミュニティパーク、代々木公園の隣ですね、番地もありますんで、代々木5-68-1ということで、携帯のナビで、来れると思います。皆様よろしくお願いいたします。そういえば貴族といえば、やっぱり税金というのにたがってですね、やってることといえば軍事研究だなんつって、邪魔しに出かけて防衛妨害してる学術会議もですね、打倒すべき学術会議貴族とでも言えますでしょうか、去年のですね12月20日の NHK 経営委員会議事録から抜粋してあります。重要と書かれた封書をポンポンと投函していたが、その中の丸月丸日までにご連絡くださいっていう部分が、総務省の認可を受けた業者、郵便局なんですけども、しか扱えない新書に該当するとして総務省に怒られた。私知ってますけど、 NHK は大和便とかですね、佐川急便さんとかですね、あとは地元のポスティング業者なんかを使ってですね、重要って書かれた封書ポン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 ポスティングしておりました。外部弁護士と相談しながらやってたのに、なんだっぺ怒られちゃって、悪いって思って願ったよ、弁護士も大丈夫って言ってたのになというですね、俺のせいじゃねえっていう言い訳。封書は2015年から3400万通ポスした。そのうち2040万通が新書に該当していた。半分以上が何月何日までに返事よこせやというものであった。今やってる特別宛てどころ郵便、これ1000円以上かかんだってね、手数料一通。なんかNHK が郵便局救うためにやってるのが、そもそもこれ7A なしで番地だけで届くっていう特別宛てどころ郵便っていう制度がですね、NHK のために作られたっていう制度だったんで、びっくりしちゃいますね。そもそも新書として投函されているので問題はない。3400万通ですか。実行した NHK 営業サービス株の皆さん、お疲れ様でした。投函コストは、まあそんなわけないと思うんですけども、1通100円。としてですね、3400万通だから、まあ、それじゃ足りないんですけどね、NHK 営業サービスさんの、給料とかもから、とってもとっても1通100円じゃ無理だと思うんですけれども、まあ、100円だとしても34億円、金あるなぁ。3400万通もポスティングしたら、野党第一党ぐらいになれそうだな。すごい数だなぁ。だってね、共産党だって比例票480万ぐらいしか取ってないですから、3400万通のポスティングってそのぐらいの威力ありますね。2040万通も無許可新書だったのに、総務省罰則ない甘々処分に腹が立ちますね、これ。他の企業だったら業務停止処分とか関係者の逮捕まであるんじゃないのかな。総務省はまあ大事な大事な天下りと先として、そうやってNHK を甘やかしてるといいよ。俺らが戦うからさ、赤い羽募金コラボに関する書類すべてを非公開にいたしました。本会に関わりのある法人の事務または事業に関する情報であって、公にすることにより、当該法人の事務または事業の遂行に支障をきたす恐れがあるとして非公開にいたしました。ネットの話、理由になってない、まずいって何がまずいんだ、つまり出しても支障がない文書がなかった。これじゃ赤い羽闇
闇募金やんけ、赤い羽闇金って言ってもいいな。出したらまずくない書類がなくって草。あ、バカな子供の答えわかるけど言わないに通じるものがあるな。そんな秘匿性を要求されるってコラボは情報機関かなんかなの。スパイ組織、ある意味間違ってない、子供や学生の募金先の選考が非公開だなんて騙してると思われても仕方ないわな、募金集めに学校に入っていける赤い羽はもうパヨパヨシーンですよね、学校の中ってほら、あの日教祖とか全教祖のパヨパヨ教師がですね、抵抗してですね、いじめという名の校内犯罪捜査も阻んでいるわけです。なんか聖域みたいに扱っちゃって、学校のあの教育の自由がなんか振りかざしちゃって、警察入ってくんなぐらい言っちゃってね。そこに、入っていける赤い羽、まあグルなんでしょうね。日教祖、全教祖なんかと。赤い羽がコラボに流した金は、3年間で2600万円って判明してるんですけど、その他の情報も出せないって、こういう理由で、女性を決めました。女性額を決めましたっていう情報ですかね。理由はないから書類も出せないってことなのかな。成人してから私一度も募金したことないんですけれども、あの赤い羽にはね、今後も一切募金しないと固く決心する靴沢でありました。あとあの多重国籍スパイのですね、アグネスを擁する日本ユニセフもダメですかね。役員見るとですね、元毎日新聞だとか、元日本テレビだとか、パヨが勢揃いしてますんで、アグネスもあの、金ピカ豪邸に住んでるしね、日本ユニセフがパヨの食い物になってるのは間違いないところであります。赤い羽と日本ユニセフには募金しない。一番安全そうな赤十字も中身なんだかわからない。募金しない。まあやるなら直接あの支援したい人に、人に支援するのがいいんだろうな。組織にあのあげるんじゃなくてね、公開された若草プロジェクトの2018年の賞味財産と、2019年の前期繰越賞味財産が77万円違ってました、これどっちが多かったんだか少なかったんだかちょっとあの書いてありませんでしたけれども、繰越金額が前年度末と今年度初めで77万円違ってたと、ついたあだ名がアンバランスシートバランスシートじゃねえよこんなもん、アンバランスシート、ネットの話です。さすがに通帳残高の数値が合わんのはダメやろ。税理士と会計士何やってるの、若草のもあの雲隠れしたコラボの会計士なのか、今まで会計士にも税理士にも相談してこなかったのかね、コラボの会計士ですね、突如ツイッターアカウントを削除してネットから姿を消しました。ずいぶん前の話なんですけどもね、アンバランスシートの存在から考えると実行部隊は本当に少数、しかも会計わからないやつ、賃貸対象表は会計の基本だから作らないとかありえんよね、でも当人たちはそれの意味がわからないから適当やってたんだと思うわ、会計士雇う金すら惜しんだ。会計士がいると公金収集できない。会計って何ですか、女なんですけど、このうちのどれか、なんで慰謝料もらえないんですか、女なんですけどっていう、ちょっとあのバカな奥さんの話はよく聞きますけれどもね、ネットに転がってる。バランスシートの意味すら知らなかった可能性。左右が合わないバランスシートを提出するっていうのはどんくらいやばいもんなの、1たす1イコール3という答えを見た感じ、デタラメな金の使い方をしていたことは確定。2月末までの、タイムリミットは近い、これ再監査の期限ですね、コラボはなんとかかんとかまともな帳簿を作り上げて、都の監査員に見てもらわないといけない期限であります。経理やってる人にとってもやってない人にとってもめちゃくちゃな帳簿みたいですね、基本中の基本なのでこれは会計士や税士が作ったものではないとは考えられない意見もあったしで、帳簿はコラボが一番マシ説は
正しかった。コラボが一番ちゃんとやってんだよ、この中で。この4団体、若草、ボンド、パップスの中では、コラボがちゃんとやってる。マシだ。言う説が正しかった。あ、でも再監査になっちゃいましたけどね。その一番マシなコラボでも、赤い羽の情報は出せないんですけどね。世耕、自民党、参院幹事長、憲法24条は同性婚を認めていないと発言。これ婚姻は、両性の合意に基づくってやつですね。ネットの話ならしゃあないな。こんなん悪用されるだけなんだから認めなくていい。改憲するしかなかろう。共産党が憲法を守れって言ってるし仕方ないな、諦めよう。推進してんのがあっち系ばっかの時点で国体破壊工作なのがよくわかる。改憲が必要といえばパヨは黙るのでは。同性婚をご利用しするやつらの目的は永住権と手当の獲得だぞ。まあ、福祉でしょうね。同性婚を認めたら、多分こうなるって賢い一般人さんが予想しておりました。同性婚者は子供が欲しくても作れない。弱者だ。支援しろ。同性婚者支援法成立。同性婚者支援給付金制定。偽装同性婚による給付金ビジネス開始。里親支援 NPO が台頭。同性婚にも子供を、安全な養子縁組を守ろう。同性婚弱者を支援しよう。里親支援 NPO による有識者会議。養子縁組の補助金と法整備。非虐待養子は子供支援 NPO 行き。なるほど、なるほど。賢い人もいたもんで。つまりはですね、慰安婦、徴用工、童話、困難女性、LGBT 同様のですね、新たな弱者創造スキーム、ちゅうことで。で、弱者を創造して、それを支援する目的で、公金中中と、公金属多発と、こういう仕組みが予想されるってことですね。同性婚ってそういえば、自称でしかねえんだよね。慰安婦みたいに、物証を持ってこれねえ。で、自称でしかない。私は同性愛者ですって言ってですね、科学的証明、今まだできなかったはずですよ。私の記憶の限りでは。自称同性愛者の同性婚の養子獲得に、公金族が群がって、普通の夫婦で子供できない人の不妊治療は、保険適用始まりましたね。今まで保険適用じゃなかったんだけど、それ保険使わせてやるということで、適用始まりましたけども、これは出産の見込みあるもんね。ところが、同性婚の支援は出産の見込みないもんね。まるでね。嫉妬は養子ってことなんですけども、そこもですね、国が支援しなくちゃなんないっていうと、公金族が群がるチャンスがいっぱいできるっていう解説ですわ。なるほど、賢い人の警告は役に立つなぁ。共産党ナンバー2、田村智子、政策委員長、代表選やったらという本を出版した共産党職員一筋、49年の68歳を除名したことを朝日新聞、毎日新聞にすら社説で批判され、反論。政党の自由に対する攻撃で、あまりにも見識を欠いたものだ。何でも自分たちへの攻撃に感じてしまう病気なのかな。正当な批判をですね、攻撃と感じてしまう批判。ネットの話、本当独裁だな。また言論封鎖。異論封じしてるの本当では。自称民主主義。恣意的運用。今日も順調に支持者を減らす共産党。いちいち向きになりすぎ。共産党なってこんなもん。反撃能力行使してんね。共産主義者に常識など通用しない。常識があれば共産主義者なんかやってない。万が一こいつらが権力持ったら意見が違う国民に何するかわからん。まあそういうことですよね。政党の自由。何ですかそれ。初めて聞きましたね。新しい言葉は想像して、煙を巻くようなのは得意なようでね。性暴力とか、性的搾取とか、新しい言葉作っちゃって、政党の自由に対する攻撃って、好き放題やってんの邪魔すんなって、いう風にしか聞こえないですけど、そうとしか読み取りませんけどもね。今後、共産党は、ますますおかしく、
ますます先鋭化し、ますます世間と話が通じなくなってくると予想いたします。理由はですね、順調に支持者が減っているから、共産党の参院選全国比例票推移、2016年601万票、2019年448万票、2022年361万票と、2025年は300万票切るでしょうね、これね。3400万ポスティングしたら、共産党ぐらいは取れっかもね。あの、議席ね。劣勢になってくと、責任の押し付け合いで、打ち毛羽、イコール、山岳ベース事件。先鋭化して、ますます世間から浮き、一発逆転の悪事を企む。オウム、真理教、などの前例があるんで、まあ、共産党もこうなっていくんじゃないか。支持者減ってくと、劣勢になってくと、中にの人、焦んもんね。で、みんな、どいつもこいつも、俺は悪くないっていうやつばっかだから、責任の押し付け合いが始まりますよ。もっともですね、党員高齢化が著しいので、暴力革命は無理そうですけど、体力的にね。暴力革命路線は、中核派が本体の令和が引き継いでいくんでしょうね、多分。自分の思い通りにならないことを社会のせいにして、リセットしたくなるノータリンは、いつの世にも一定数存在します。で、今日も生まれています。私の持論ですけど、バカは生えてくるので決していなくならないっていうのが私の持論であります。まあ、共産党の票減った分、令和が育ってんのかな、革命を目指すね。ガーシー参議院懲罰委員会第1回開催、早えなおい。鈴木宗男委員長がこれまでの経緯を説明し、なんでガーシーが懲罰委員会にかけられたか、来ねえから、呼んでも来ねえし、ということを説明し、質問を求めたが誰も挙手せず、約2分半で終了。本人はもちろん出席せず、ネットの反応です。懲罰に反対意見がないってこと、時間もったいないし、あんな連中と関わりたくないからだよ。そうだね、委員会でなんか発言したら、ギャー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 、言うかもしんねえもんね、文句たれがね。懲罰することに何の疑問もないということ。時間かけずに粛々と進めるということ。もう除名が決定的で、特に話すことないんじゃないの？本人もいないし、擁護するやつも一人もいないから、仕方ないね。議論にならない。反対意見がないから。議論するまでもないってことかな。第1回は本人不在だが、第2回も欠席するって予告しておりました。立花、オンライン弁明を求めたが拒否された。本当にこいつらバカみたいだな。来ねえことで懲罰かけられてるのに、ますます来ねえですけど、許してっておかしいだろ。ネットの話、出席すりゃいいだけ。言い訳も尻滅裂。小学生じゃないんだから。いいからとっとと帰国して逮捕されろ。弁明、帰国すれば逮捕されるから。N 党をぶっ壊す。N 党も懲罰解散ってことで。欠席は普通に国会法違反。理由が逮捕されたくないからは通らんだろう。懲罰委員会にすら出席しないんじゃ弁明できんわね。私も相当弁明しました。意見が割れたんで。質問がいっぱい出たんですよ。意見が割れたんで。質問がないってことは意見が割れてないってことですよね。もう異論ないんだな。懲罰に関して。もともと無理筋の懲罰だったんで、時間かかりましたよ、私の懲罰委員会は。特に初めのですね、共産党の内裏たすき、選挙違反けしからんって言い出した公明党のベテラン議員が頑張って、共産党と立憲はしどろもどろでしたよ。詳しくは私の過去動画をご覧ください。時間かけずに質問もなく、粛々と進んでいくと、自分の懲罰委員会にも来ないって罪が加算されました。ああ、いいね、いいね。ガーシー除名で山本太郎が繰り上がり当選するんでしょうかね。この人今の仕事辞めていい人なんだろうか。山本太郎が辞退したら幹事長の黒川になるそうであります。多分そうなんじゃないかな、思っておりますけれども。今この人、参政党の凱旋妨害で評判悪いですね。大声出して。バカみたい。ここもですね、共産党同様にですね、論より大声、嫌がらせなんですよね。まあ、それしかできねえんだろうけど、ちゃんとした正論で反論できねえから。本人は、ちゃんとした反論してるつもりでも、
こっちにはへりくつにしか聞こえねえから、まあそれしかできねえんだろうなとは思いますけれどもね。というわけで、明日いよいよ NHK スクランブルでも開催いたします。皆様のご参集よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。